やります。何が入れます？袋とかあるからね。麺だけ取って入れるよね。麺だけ取って。じゃあタレとかあるでしょ。じゃあ入れていくよ。あ、だから取った。いいよ。はい、ヒロも。取って入れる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 。いやまだ多いでしょ水これ。いや、いいでしょ。うるせえな。うるせえな。これスパイスいるかな。スパイスいらない。やっぱここにいるってやだ。やってみ。見えないじゃんね。一回見せたらなんか。何が？なしなの？ああ、ありあり。これなし？いや、いいよ。やだな。水多いかな。こんなもんでしょでも。2人前だから1人前やったらあれだけど。どう思う？多くないですか。 2人前だよ。だけどこれ鍋がでかいからその分水あるからね。よくわからんすよ。別に蒸発するし、まあ確か多いけど絶対多いにね多いでしょ。でも少ないぐらいが美味しいし、こんなぐらいかなでも。いや、ちょっと捨てようか。そんなにな。いやいいよいいよいいよ。こんなぐらいって。もう入れやタレ。ちょっと少ないかもしれない。これだったらどっちがいい？どっちやねん、そんなこう。じゃあ沸騰するからさ。ちょっとでいい。まあいい、少ない方が美味しいし。確かに。カップ麺とかお湯少なめに入れません？入れる。ペンのそう。5ミリマイナスぐらいで。フォークフォークフォークゆうきフォークあーやっぱ多いかもしれんな。こんなもんか。こんなもんでしょ。あ、でもなんかうまそうだね。食いたくなってきた。ダメだよ、パそうだぞ。俺とゆうきが選んだやつだもんな。パ。ヒロはスガキね。スガキや。スパイス入れていいの？ヒロいらんあ、って広いランっつったね。入れるよ。まあ、1個だけじゃあ入れときゃ。あ、ごめん、もう2個入れちゃった。おい。いいかいな。あれ、ヒロは広まんない。できた。終わり。3分クッキング終了です。